まずはですね、北海道から届きました。寒いからいただいたんですね。美瑛町からタクシー番長さん。ハウスダスト美しい、違った。ダイヤモンドダスト美しい。美瑛町。大きな粒ではないですが、太陽の日差しに反射してまさにダストだけどキラキラ綺麗ですといただきました。ハウスダストは綺麗じゃないですね。目に見えたら嫌だ。さあ、そしてお次行きましょう。失礼いたしました。お次はですね、